どうも、裏方担当のキッシーです。今回は8月に行われた計10本のライブの中から個人的に良かったライブをランキング形式に紹介していこうと思います。それでは見ていきましょう。じゃ、予想決まりましたので、ちょっと先に行きますね。はい。4号艇の川上選手を、ここは信頼した予想になりますね。ただ、差し負けをちょっと考えます、ここは。中村選手の。で、基本は1、2、4のこれ1番、これが、さっきのフライング銀行の分、そのまんま、この1、2、4に持ってきました。で、1、4から2、3ですね。これ4号艇の川上選手がバックストレッチで伸びるようなイメージがちょっと自分は、持ってるので、2マーク、入ると。ジョンタさん落ちちゃったかな、これ。一応2人とも当たるんですね。石井はそっち行ったのか。なるほど。直接対決だね、これ。中村選手にしっかり合わせろよ。よし。行ってくれ。スタート行けよ。おお、これ行ったと。内側行っただろ。オッケーオッケー。内側行った臭いぞ。よし、これはうちで硬いだろう。これは大丈夫だ。さあ、握れよ。よし、握って、お前らやり合うな。お前らやり合うなって。これはえぐいって。ちょっと待って。うわ、最悪だ、これ。いや、待って、それはえぐいわ。頑張れ、頑張れ、頑張れ。いや、これまだ、まだ分からんぞ。1、2、4か、これ。いやー、待って、1、2、4はえぐいて。いや、これまだ分からん。いや、でも4の方が伸びてる。いや、2手が、やり合ったところを、宮本、いやー、無理だ。いや、1、2、4の方がいいんだけどな。これはやめてくれ。いや、1、2、4になるわ、これ。最悪だ。何気にも奇跡にはちょっとありがたいですけど、うっそいや、124だ。124でいただかさせてもらいます、ここ124でした。うわ、これあれ1分、締め切り1分で買い始めて、これ買えてなかったら悶絶でしたね。自分も悶絶でしたね、それは。キッシーさんも的中と、おめでとうございます。最悪だよ、もう団長の思いで言ったのにゼロ出ちゃうわ。そして2コースの原田選手、勝率 34%、 2着内率 69%。 2コースをすごく得意とする選手、手の足がちょっと足らないというところあるんですけども、この勝率は侮れないかな、まあ、当然売れていないんであれば買いかなと思ってます。というところで、僕の軸は2号艇の原田選手ですね。まあ、船足はね、弱いんですけど、まあ、女子選手は船足よりも、コース実績の方が、僕は通用すると思ってるんで、差しを優勢に。まあ、なんでかっていうと、21も23も同じぐらいのオッズなんで、そこを考えたときに、どうしても21の方が期待値は高いかなと。で、ちょっとピン逃げは僕買いたいところがあって、1-2-4-4-2。日向選手がまくり出しに行ったときに、流れれば1-2-4-4-2。ここは40倍以上ついてるんだったら、めちゃくちゃ美味しいかなと思っていて、あとはちょっと普通見て決めます。はい、ペイさんお願いします。はい、展開はまくり差し両方ですね、2の。で、まくりが本戦で、差しは桜本選手勝ったぜ。刺さっても、やっぱ平坂選手が来るんかなとは思ってるんですけど、小橋選手、こんだけついてきたら嫌なんで、勝ってます。本番レースも定番通り。追い風強い。流れるぞ、これは、高田ひかる。落としての214。最終日第9レース一般競争進入体系内から。いやー、まくっちゃうか。わあ、待ってくれんか。いやー、まくってしまうか。スタートしました。いや、よし、待ったぞ。これは完璧じゃない。4号艇、この3艇コースタート一周の石マークです。流れます。完璧。よーし。214。ここも平田が来て214ならめちゃくちゃでかいですよ。マジでやらかすんで、それはえぐいけ。よーし、よし、きた。これでいけるぞ。
桜本で頼む。全然違うからな。オアシ。おい、舐めてんのそれ。いや、もうオアシ追いついてる。マジで。いや、ゴールパーだったら辛い。いや、ほんと心境に悪いわ。ちょっとランブルがあるから。あ、5なら2人あるやん。僕5あります。俺は4でもいいんだけどな。あ、もう応援してください、これは。そうっすね。いやー、6なりそう。いや、6は一番いらんわ。大丈夫か、これなら2人あるの。どうで来いよ。どうっすね。もう大丈夫でしょう。いや、良かったっす。前走大橋悪くなかったんで。まあまあ、でもダブルマッシュと完璧でしょ。よかった。オッケー。あー、まあ、心臓に悪いわ、決定は。これは決定さんも5号艇の裏仕様が来てたんで完璧でしょう。そうですね、良かったです。5番最大です。いやー、てか気づいたら5になったら、どういう状況だったの？ちょっと、ね、先頭手移してたから分かんなかったっすね。ですね。はい。23のコース別平均がデータでいくとあんまり速くないっていうのが、まあ、このレースの払い要素。船足、一番評価している中島選手、全くできないんで、今日の前半レースも、すごい伸びてたんですよ、スリット付近。ってなった時に、これは調整、今日は合ってると思いたい。確かにコンセプトスタートは見えてないけど、ダッシュに関しては初日の07トップスタートだったりとか、3日目の01トップスタートって見えてる。じゃあ見えてる。このオッズならもう迷わず角まくりてみたいです。もうデータ無視ってこれは。勝率、中島公平の勝率じゃ変えないんです、普通は。ただ、モーターパワーを信じるというところで、やはりここは丸野選手で。隣の丸野選手が大穴。5コースのデータがめちゃくちゃいいと。5コース2着内率 46%。これはさすがに軽視できないし、まあ、2日目の12レースも、これ、展開ないけども、3着までまくり出してきてるんで、新田優勝沈めてるんで。そう考えると、やっぱ丸野選手はこれはさすがに侮れないと。というところで、ここはもう角まくり選手に負けるんですが、本戦はまくり出しにしようかなと思ってます。461と、4623。最後に大穴展開は丸野のまくり差しで54126。ただここは資金配分は当然するので、通過コンビニが、51441。これでいきます。お、かぶりましたね。ここはちょっと決して書かないです、はい、これは、1か8か。ここまで売れないなら4頭を買いたいなっていう、まあ、実績はないんですが、その狙いでまず4頭を45126の5と、51241、原田選手を切ったリードしまして、この中に入る船足が弱いってこともあり、今大外でもここは厳しいかなと思って51241124、坪井選手展示タイムですが僕は買いだと思っているので、3コースからスタートいって、多分スリと伸びは中島選手が多分展示タイムは出てないんですけどいいと思うので、押し出されまくりの3415と、3314、はい、ここだけちょっと押さえて勝負します。わかりました。マジで頼む、ゴードも来てくれ。はい、 OK です。よし、頼むぞ。マジでここしかねえんだから。この重さで輸出できなかったんだから最後は仕事してくれ。開催最終日のボートレース浜名湖、鬼の聖水面。第68回ボートレースメモ。いや大丈夫、競争水面上はスタイル変えずに良かったと思えるように。頼む中島。1号艇上野が構えます。第3の侵入です。やらかせ。期待に応えてファイナルの軍資金稼ぎに一役買いたい。1号艇上野新之助が一番人気。11レース特に、これ言ってないこれ。いやー起こしてる状態。つぼいくら。だったらつぼい絞れ。つぼい絞れ。あ、二がまくる。つぼい絞れ。だったら刺せ。刺せ今。どうだ。まぶろ。つぼい来い。ゴー。刺せ。ゴー中島。中島。もっと晴れ。もっと晴れ。丸野。やばい。もっと晴れ。待て待て中島。お前飛ぶ気よ先生。いやお前それはいく。よーし、行く行く行く、高一郎、高一郎、それ行かい、頼む、行く。中島、お前絶対お前それ捌けよ、絶対捌け、頼む、絶対捌け、捌ききれ。マリノ回せ。いやーやれよな、すごい。やれよ、やれよ、やれよ、おいおい行って、
すごいよ、1位よし来た頼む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 これでいいこれでいい本当にすごいよ、1位すごいよ、1位すごいよ、1位こういう1、2000アント2000アント全部負ける全部負ける全部負けるよし、できたこれ頼むやめてくれすごい、お前マジやめろ本当に気のことしないでお願いだ待って、中島それ打ちはダメ行かせてもらっていいのかいや待って、それがやばい上野上野頼むて上野本当にやばい上野待って よし！さあ、えぐい！いやぁ！神回や、これ！ありがとう！マルノ、ありがとう！これをやった！ガチでえぐいぞ、これ！ガチでやった、俺2000ある、これ！自分1000円ですけど、全然いいっす。よっしゃ、来た！マジでやべぇ！待って待って、心臓バクバクっす！1000円しっかり。やっ！でげぇ！全部まくったこれやっぱ早くなんすよこれはみんな取ったらちょっと展開は違ったけどいいだろうなしでいいだろうこれはやばい気持ちよすぎる心臓バクバクしてるわこれはったやったやろこれよっしゃバカ嬉しいよしこのライブはボーフロプレミアム会員様限定で公開していますライブは月に10本配信他にも限定コラムや多彩なデータ機能もご利用できます初月無料で月額1000円もちろん無料でもご利用いただけます詳細は説明欄まで